こんにちは。オーストラリアワーホリ中のみーちゃんです。今回は修理に出していたエスプレッソマシンが帰ってきたので、これからちゃんと動くかどうか試していきます。以前開封動画を投稿したのですが、このエスプレッソマシンはインターネットショッピングで中古で購入したものです。3回くらい使った後、電源を入れても温まらなくなってしまったのですが、家賃が払えないくらいに貧乏になってしまったり、引っ越しの予定があったりとなかなか修理に出せないでいました。今は少し落ち着いたので、やっと修理屋さんに出すことができました。修理代は90ドル、だいたい6300円くらいでした。イタリアのランチ利社のシルビア2というマシーンです。まずは様子見ということで、スーパーで一番安かったグラインドコーヒーを使います。スケールがないのでバスケットすり切りで測っていきます。ちなみに日本ではエスプレッソマシンを持っている家庭は少ないと思いますが、オーストラリアではそこまでコーヒー大好きってわけじゃなくてもエスプレッソマシンを持っている家庭もあります。なのでスーパーにも細かい引き目のグラインドコーヒーが結構売っています。テーブルが滑りやすくてかなり恐る恐るなタンピング。セットして抽出スタート。なかなか出てきません。タンピングが強すぎたのかな。調整してもう一度。今度は早すぎますね。薄いコーヒーが出てきてしまいました。美味しくないです。調整したいところですが、とりあえず動作確認ということでミルクに移ります。5秒ぐらいはスチームが出てこないので、しっかりパージします。お見苦しくて恐縮なのですが、このマシンでうまくスチーミングをするやり方はこれから探っていきたいと思います。まだまだ素人なのに加えて、今日は飼い猫を初めて家に連れてきた日みたいな感じで恐る恐るやっています。はい、泡立ちすぎてしまいました。
もう見た目を気にせずミルクを全部入れてしまったので、見た目が悪いですがお許しください。ハウスメイトもステーミングに挑戦。謎の人型ができました。あまりいいラテではありませんが、もったいないのでオーブンでトーストしてみたベーコンチーズロールパンとともに朝ごはんにします。はい、ということで一応エスプレッソマシンが使えるようになりました。他の家庭用エスプレッソマシンを使ったことがないのですが、スチームのパワーがそれなりにあるのでミルクの練習はしやすいのかなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければいいねとチャンネル登録で応援よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。